ストですか僕は。全部使っちゃって大丈夫？いいよ、それ多分一人前。顔入っちゃった。いいっすよ、大丈顔出し OK？ 夫。別に顔 OK です。あ、マジでそんないませんよね。50人。あ、いますね。いや、50人。僕も最近買ったんですよ。まあ家で使うやつですけど。うん。
めっちゃいいんだよ。どうぞ。いただきます。ああ、いいね。コーヒー